全盲女子の波平丸です。今回は無印で買い物してきた話をしようと思います。波平丸の動画をいつも見てくださっている方からするとまた無印っていう感じかもしれないんですけど、そうなんです、また無印なんです。いや、今無印週間ってやってて、どの商品もメンバーになってたら1割引きで買えるんですよね。せっかくの機会なのでゆっくりいろいろ見て回って買い物しようかなと思って、ヘルパーさんにお願いしたんですよね。でヘルパーさんにお願いすると何がいいのかっていうと、商品の説明を丁寧にしていただけるんですよね。私、買い物に行くってなると自分の知ってるものとかいつも買ってるものを目指して買いに行って、買って帰ってくる、もうそれだけっていう流れになってしまいがちなんですよね。でなかなか新しいものに出会えないので、いろいろ説明してもらって自分の知らなかったものに出会いたいなと思って、でヘルパーさんだったら、ね、お願いしてる間は特に、ね、変に気を使うこともないので、ヘルパーさんと一緒にいろいろ見てきたんですよね。で今回買ったものなんですけど、もう食べ物ばっかりなんですけどね、こちら見てください、もう大量に買い込みましたね。当分おやつには困らないですね。バームクーヘンとかケーキとかナンとかいちごのお菓子とか、あと前から食べてみたいなと思っていたキンパを買ったんですよね。プルコギのキンパなんですけど、なんかキンパって大人気らしいですね。なんかシンプルなキンパはもう売り切れていて買えなかったんですよね。キンパの棚はいっぱいあったみたいなんですけど、全部空っぽになっていたということで、まあ今テレビでも紹介されたりしてますしね、やっぱりすごい人気なんだなと思って。でもまあ今回プルコギのキンパ買えたので、どんな味なのか楽しみですね。早速今日の晩ご飯はキンパにしようかなと思っているところです。で、まあね、ちょっとこのところお出かけ続いてましたけど、連休ね、始まってゴールデンウィークということでね、もうどこに行っても人多いでしょうし、ちょっとこの連休期間中は基本的に家にこもって過ごそうかななんて思っている私です。ということで今回はいっぱい買い物してきた話でした。最後まで見てくださってありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。波平丸でした。